はい。じゃあね、もう一品やりますね。もう一品って言い方変ですね。同日収録です。はい。ほうれん草の茹でたのね、ちょっと変色してきたので、炒めます。これ、母のね、やっていたことと同じ風にやろうということで、国産のニンニクのスライスです。これと一緒に炒めるというわけでございます。ただそれだけです。はい。じゃあ始めましょう。じゃあ始めましょう。火弱くしようかな。オイル、ちょっと多いめ。ニンニク、弱いめの火でね、弱いめの火で、弱火ね、弱火でじっくりじっくりじっくりと。お、香りしますな。一旦火止めます。火止めてます。はい、強烈な匂いしますよ。国産はいいですね、粒がでかくて。こういう時ね。まだ火止めてます。再び火つけて、はい、沸いてきたら火を止めます。いい香りですね。もう一回火をつけて、弱い火で、簡単やった。角が微妙に焦げてきたところで入れましょうか。頃合いが分かんないんでね。いいですね。いきましょう。はい。弱火の火で温めます。本当は強火なんですけどね。温めたいので。塩コショウ、塩コショウ。味見ましょう。